窓ソフト。わがままハイスペック、はい、どうもざわと申します。ということで今回からこちらの作品、窓ソフトさんのわがままハイスペック製品版実況プレイやっていこうかなと思います。ということで窓ソフトさんですいやーちょっとね、この前にあのハミクリの実況をやったんですけど、シャープ16で断念ということで、いやちょっと肌に合わなかったんだよな、例のあの元会長さんがね。なのでまあこのままじゃ終われねえだろうとね。あ、今ハミクリアニメ化でね、クラファンもやってて、このままなんか足引っ張って終われねえなと思って、はい、まあ、ちょっとね趣向というかアプローチを変えまして、ラズベリーキューブはもうキプレイなんで、まあ、ミナトさんとかね、ユウちゃんさんとかめっちゃ好きなんで、ちょっとその一個前、もうさらに前、わがままハイスペックをね、やってみようかということでですね。まあこのわがハイね、結構あの有名なんですけれども、まあ未プレイだったんで、ちょっとね触ってみようかなということで、まあわがハイにはね、ああいうトゲトゲしいヒロインはなんかいなさそうということで結構ね平和なのかな、うん、比較的ね。なのでちょっと楽しみでございますということで、やっていきましょう。はじめからスタート。ニューゲーム。おお、これまたいい部屋だな。なんかすごいね。なんなんだろうこの写真みたいなのは。まあ、見ていきますか。コウキくんかな主人公。え？耳慣れない不吉な音とともに真っ暗になる画面。電源を落としていないのに勝手にブラックアウトしてしまったモニター。おう。そして固まる俺。おい、ちょっと。いくつかキーを押してみたり、マウスをコンコンとしてみるも反応はない。まあこれ焦るよな。PC がこういう状態になった時一番焦るんだからマジで。俺らも PC とか携帯とかに毒されてるからな。いやいや、まさかね。PC 終わったか。どうせあれでしょ、ケーブル抜けただけでしょと思い、モニターの後ろを覗き込む。めっちゃついてるっていう感じ。抜けてないね。バッチリ刺さってるね。はっはー、あれか。新手のじらしプレイか。そういうの嫌いじゃないけど、時と場合を選んでくれないと困るな。とりあえず、各種ケーブル類を確認してから電源ボタンを押してみる。シーン。きついなぁ。もう現実逃避したいよね、こういう時。やべえ、つって。待ってくれよ、と。待て、落ち着くんだ、俺。まだダメだと決まったわけじゃない。深呼吸してもう一度挑戦。チーン。あ、これ赤いやつかも。直視してきた。現実を。その後も意味もなくケースの蓋を開けし、ケースの蓋を開け閉めしたり、神に祈ってから試してみるものの、結果が変わることもなく。やばい。これは、本気でやばい。大丈夫か？そんなに？なるみさん。お。今週の締め切りは明日の夕方ですけど、分かってますよね。締め切りか。ってことは、じゃあ主人公は、何かこう、クリエイターっていう感じなんでしょうね。高塚さんでいいのかな？千歳さん。めっちゃ声好きです。もちろんです。俺が一度でも締め切りを守らなかったことがありますか？ありますね。あるのかい？あるんかい。はい、すみません、すみませんじゃねえよお前。しらじらしいな。以前取ったことのない車の免許を落としたから締め切りを遅らせていいですかと言ったのは、終わってんなマジ。以前飼ってもいないハムスターに噛まれて、ジンマシンが出たから締め切りを遅らせていいですかと言ったのは、結構遅らせてるね。そして先週、モニターの向こうの彼女がゴールしそうだから締め切りを遅らせていいですかと言ったのは、おいおい、国歌をバカにするなお前は。ゴールするな、もう本当にやめてくれ。すみません、すみません、本当にすみません。お前がゴールしちゃうぞ本当に。そんなことやってると。なあ、お前クリエイターなんだろ本当に。本当に大丈夫ですよね。今週はバッチリです。そうですか。本当は今週もと言ってくれると助かるんですけど。いや、気苦労をかけます本当に千歳さん。ね、
なんかやばい主人公ですね、これ。なるみさん、私が好きなものは何か知ってますよ、ね、かわいい。締め切りを守る漫画家です。じゃあ私が嫌いなものは。締め切りを守らない漫画家ですか。締め切りを破る漫画家です。満点です。うん、では明日の夕方。なるほど、まあクリエイターしてんな主人公。なんか俺の偏見だけど、まあいいクリエイターはね本当に締め切り全部守るんだろうけど、なんか守らないものみたいなイメージあるよね。高塚さんの恫喝、もとい激励の電話を切ってから寝食を犠牲にして PC の前で格闘することを約半日、ようやくプロットを完成させたのが5分前。プロットってことはシナリオライターってことかな。そしてデータを保存しメールを送信しようとしたのが4分前。だがそのメールは送信されることはなく今に至る。うん、なんかノベルゲーなのか、もしくはまあ小説なのか、もう何かしらの、まあ、書き手ってことか。やばいな、これは。いよいよ発狂、そして押し寄せる絶望感。まあでも何かこの主人公もね、いろいろとこうあるんでしょうね。こうなんかこう降りてこないみたいな。なんでよりにもよってこのタイミングなんだよ。あとクリック1回でよかったのに。マジでワンクリックか。きつ。動け動け動け。と願ってもシンクロ率が足りないのか、年齢制限に引っかかっているのか。2号機、2台目のパソコンはうんともすんとも言わず、画面には徹夜明けで情けない面をした冴えない男が映っているだけ。まずい。どうする?完成したけど、パソコンが壊れてしまって、なんて話したところで信じてもらえないだろうし、鼻で笑われるだけだ。高塚さん、葬式や病気でごまかしきれる相手じゃないしな。そもそもごまかせたことなんてないんだけど。何回も失敗してると、やっぱあれだよね、人となりというか、その、素性をやっぱしっかりチェックされるよな。そうだ。パニックで失念していたが、いるじゃないか。なんとかしてくれそうなやつが。お?とは!お、なに、すごいな!なにこれ?どこや、ここ。いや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 、金持ちすぎるやろ。このモニター一個一個ね、そんな安くないからな。ベッドがもうすぐそこにある。完全防備というか、完全装備やな、これ。うるさいし。すごいとこいるね。とは、今の技ってどうやるの?ゲームやってんのかい?今はそれどころじゃ。って何やってんだお前ら。寝巻き姿で寝転がりながらゲームに興じている二人。何?え?暮らしてんのこの人たちは。みんな。ちなみに今日は土平日でこいつらも学生だ。何してんだ?見ればわかるじゃん。みひろ、今の技を教えてほしいなら。日本史の宿題と引き換え。ゲームしてることくらいわかるっつの。もう7時過ぎだぞ。なんでこんな時間から遊んでるんだよ。始めたの昨日の夜だし。昨日の夜だから朝までやってるっていうね。そっか、そういうこともあるわな。日本史の宿題か。よし、乗った。なんで誇らしげなんだよ。これから学校あるんだぞ。いや、ふーんじゃなくて。適当な返事でごまかして、コントローラーを離そうとしないのが俺の妹である、なるみとは。おー。ってことはあれか、主人公はなるみこうきくんってことか。プレイするだけでなく、自らゲームアプリを開発するなど、自他共に認める重度のゲーム好き。だろうな。夜から始めたから朝までやるでしょ普通みたいな感じだもんな。無知な俺とは違い機械系に詳しいので、あのパソコンをなんとかできるとしたらこいつしかいない。おお。それで何、私忙しいんだけど。でどうやるの、どうやるの。そうだよ、大事件なんだよ。助けてトワエモン。人を勝手に未来の世界の住人にしないでほしい。右キーに AB ボタンを4回連打。うん、そのくらい有能だろって話だ。トアにしか頼めないことなんだよ。おお、なるなる。何かを得るためには何かを犠牲にしないといけないんだよ。なんなんだこの
教訓のような何なのかはよくわからない。何をご所望で。週休7日制度。うん。と日日と祝祝。どういうこと？それを言うなら月月か水木金金だろ。願いと代償が明らかに釣り合ってないんだが。10日交換の原則どこ行ったんだよ。釣り合ってるかどうかは私が決めるし。で、どうしたの？ああ、実は。一向に画面から視線を外そうとしないとはに、パソコンが動かなくなったこと、メールを送信できていないこと、締め切りが今日の夕方であることを伝える。なるほどね。やばいんですと。ようやくことの重大さを分かってくれたか。じゃあ時間もないから早速。やるなんて言ってない。だろうな。まあそうなるわな。え？動きたくないし、今忙しいし、動きたくない。学生！おい学生や。大丈夫かおい。いや、現在進行形で指めっちゃ動いてるだろう。なんなら部屋まで引きずっててやるから。そこはお姫様抱っこじゃないんですか？いいんすか。やる気出してくれるなら抱っこでもおんぶでもするけどさ。うん。お？てか、傍観してないでみひろも説得するのを手伝え。このみひろさんは、何、友達枠なのかな？ってことは、泊まりに来たのか？それでも一緒に暮らしてるってことなのかな？嫌ですよ、うん、先輩の困り顔を活力に今日も一日頑張るんですから。そうですか。笑顔なら3日は頑張れるだろう。3分の間違いですか。よし、そこに直れ。その腐った価値観を一から矯正してやる。3分を舐めないでください。カップラーメンが作れることは言わずもがな、シワッチの人なら地球だって救えますよ。おう、ああ言えばこういう。寝転がったまま俺を舐めた態度でからかうこいつは、宮瀬みひろおとあの一番の親友だ。俺に対する態度はちょっとあれだが、昨日もうちで夕飯を食べそのまま泊まっていき今に至る。頼むよとは。物ができてるのに編集さんにネチネチいじめられるのはごめんなんだよ。まあでもワンクリックだもんな。なるほど。先輩は精神より肉体的な攻めを希望と。なんだと。協力しないならお前は黙ってろ。放置プレイなら得意。俺には虐げられて興奮するような性癖は今のところね。お、今後はワンチャン？いいのか、二人して俺のことそんないじめて。泣くぞ。これ以上あしらわれたら本気で泣くぞ。カメラはバッチリなんでいつでもどうぞ。うわーん、あー泣かせた。傷を負わせたのは大体みひろだし。容赦ない仕打ちに顔を背けて泣きまね、半分涙目をすると。半分本気ね。しょうがないな、5分だけだからね。おお、おお、治んのかてか。俺の溢れんばかりの信頼と愛情、加えて恥辱に耐える真摯さが届いたのか、トアはようやくコントローラーを置いてその重い腰を上げてくれた。よしよし、兄のプライドとか尊厳とかいろいろと失った気はするが、もともとあったかも怪しいし、何よりこれで俺の勝利は約束されたも同然だ。てかさ、ゲームはわかるんだけど、こんなにモニターいる？こんないる？なんだこれは。なんか右だけ、これ普通のテレビか？すごいなぁ。どうなってんだここ。ふふふ、待ってろ高塚さん、今日こそ面白いって言わせてやるからな。ん？ん？朝の貴重な時間をこれ以上無駄にしないよう部屋から出ようとした俺の袖口をトアが掴む。え？なんだって？これが噂の難聴系主人公ですか。でしょうね。妹相手にも発揮するなんて真の女ったらしですね。ドン引きです。うん、後々あなたも攻略されるのでは。大丈夫でしょうか。本当に聞こえなかったんだよ。寝転がりながらドン引くな。ドン引く時は体を斜めにして後ずさるってルールがあるだろう。そんなに日頃からドン引きされてるんですか。かわいそうですね。ドン引きです。そりゃね、もう何回も何回も締め切りを伸ばしちゃうような人だもんな。大丈夫か。短時間に2回もドン引くな。
そんなどうでもいい会話を繰り広げていると俺の袖口が強く引っ張られた。でもさ、あれだよね、まあここでみんなぐちゃぐちゃなんかぐてーってやってる時点でみんな同類みたいな感じだよな。だっこ。お、先ほどよりも気持ち声を張って、妹のささやかな要望は今度こそはっきりと俺の耳にも届いた。動きたくないから運んでって言ってるの。なんか可愛いな。おう、ちなみにさ、このなるみ、とわさんだっけ、とわさんね、とわさんは実前なんですか。どうなんだろう。冗談のつもりだったんだけどな。これぐらいでやってくれるなら全然いいけど、まあ5分しかないし、もう早く運んじゃおう。俺はトアの足元にかがみ、膝の下から腕を差し入れ、腰に手を回し持ち上げる。相変わらず軽いな。飯の量増やすか。余計なことしなくていい。食べきれなくて残すだけ。ああ、トアずるい。先輩、次は私で。なんでそんな人気なんだ。てか可愛いな、この手キュってやってんの。待っても順番は来ないぞ。これが最終便だからな。仕方ないですね。いずれなら空いてる背中で我慢するとします。人気だな。こら、許可する前からしがみつくな。つか別にお前は来なくてもいいんだぞ。ほーら、ゆっくり歩いてると時間なくなっちゃいますよ。あー、ハーレムだな。誰のせいで遅くなってると思ってるんだよ。はい。序盤からハーレムすな主人公よ。素晴らしいな。これ以上相手するのも面倒なので二人を引き連れ自室へと向かう。何はともあれこれでなんとか治るか。ダメだねこれ。終わった。無事終わりました。ならなかった。ダメじゃダメなんだけど。え、割と深刻な感じ。見た感じ多分ハードディスクが壊れたっぽい。ジジイ、直せないこともないけど時間かかると思う。ハードディスク壊れたはえぐいな。よくわからないんだが、つまり朝のうちに直すのは無理ってこと。うん、多分新しいの買ってきて積み替えた方が早いんじゃない。ああ、もうそういうレベルか。それってデータの方はまっさら。てかさ、バックアップ取っとけ。仕事やってんだよなこれ。おい、ちゃんとやっとけよそこらへん。俺の原稿にさよならバイバイ。うん、ピカチュウか。いや、もう本当に旅にでも出たい気分だよ。逃避行の旅だけど、もうスーパーマサラジになるしかねえな。実はどうにかなったりは。できたらやってる。メールだけでも送れたりしない。不可能、無理。そこをなんとか。うざ苦しいし、無理なものは無理なんだから諦めないよ。てかさ、あーでも時間かかんのか。解体しなきゃいけないもんな。後ろの方にめちゃくちゃコンピューターっていうか、ね、なんか残骸がうわーずらーって置いてあったから、なんかそっから HDD 持ってこれねえかなと思うんだけど、無理か。終わった、いろいろと終わった。床に手をついて四つん這いになり、がっくりとうなだれる俺。トアならなんとかできるだろうと甘く考えていただけに、ダメージもひとしおなわけで。ご愁傷様って感じですね。気分的には五輪中だけどな。どうです、ダメ元で殴ってみます。スクラップにする気満々じゃねえか。やるなよ、絶対やるなよ。うん、いい振りですね。ガゼンやる気出てきました。振りじゃねえから。やらないで後悔するより、やって後悔した方が気持ちもすっきりすると思いますよ。もうそれもやって後悔するの確定のパターンなんだよな。俺のパソコンを亡き者にして部屋をすっきりさせるって意味だろそれ。いけー、やったれー。お前は乗せるな。そしてミヒロも振りかぶるな。畜生、こいつら人事だと思って。実際人事なんだけどさ。そうだな。ああ、どうするかな。しかし、まあとはでも無理ならしょうがないな。別の対策を考えよう。悪かったな、朝から付き合わせちゃって。別にいい、直せなかったしね。ほら、抱っこ待ちだよ。ほら手こんな。キュッてやってて、多分抱っこ待ちだよこれ。
ありがとな、見てくれて。よし、とりあえず朝飯にするか。うん。ですね。私もお腹空きました。時計に目をやったミヒロが閉まったとばかりに顔をしかめる。どうした？そういえば今日先生に早く来るように言われてたのはすっかり忘れてました。おい。呼び出し？まだ入学して一週間なのに何やらかしたんだ。失礼ですね。何もしてないですってば。おう。本当か？加害者側は気づいていないってケースは多いらしいぞ。被害者にするなら先輩だけって前から決めてました。やめろ。最低な告白、どうもありがとう。仲いいな、こいつら。本当に。いいね。見ててなんかすごい、すがすがしいよね。今みたいにアホなことばかり言ってるやつだが、素行が悪いわけではないので、呼び出しの理由も大したものじゃないんだろう。じゃあ、なんでだよってことになるが、本人もわからないのに俺が知るはずもない。というわけで、私はそろそろ行かなきゃなので、ご飯はご一緒できそうにないですね。まあ、呼ばれてるなら仕方ないな。ただ、パン焼く時間くらい待てるだろう。すみません。助かります。優しい。そして、10分後。入学して1週間？いけてまーす。加えたまま。でかっ。出た、こういうタイプ。この胸が強調されるタイプなの。このコルセットみたいな。出たよ。もう、ギャルゲといえばこれだもんな。結構こういうパターンの制服多いよね。焼き上がったパンを加えたまま玄関で靴を履くミヒロだが、しゃがんだまま、しゃがみ込んだままなのか、なかなか立ち上がらない。何やら手こずっているみたいな。先輩、パンに意識を持っていかれて靴が履きづらいです。そんなにか。俺に言われてもって。視線を落とすと、スカートがいい感じにまくれ、ピンクのパンツががっつり見える状態になっていた。わお、オーマイガー。これ映して大丈夫かな。SDA だからまだギリセーフか。指摘すべきか、見て見ぬふりをすべきか、とりあえず立ち去ろう。どうしたんですか先輩、挙動不審気味ですけど。口からパンを一旦手に取り、ミヒロは何食わぬ顔でそんなことを言ってのける。えい、めんどくさい、もう行ってしまおう。パンツ見えてるぞ。はい。いやいや、あ、はいじゃなくてさ。見えてるのではなく、見せてるとしたらどうです？わお、それは素晴らしい。目的はなんだよ。俺の知らない間に学生から知女にジョブチェンジでもしたのか。先輩の恥ずかしがる姿が見たいなと思いまして。なんと素晴らしい。ここで恥じらうべきはお前だろ。大体ミヒロのパンツなんて見るの一度や二度じゃないんだから、今さら新鮮なリアクションを期待されても困るぞ。それもそれですごいな。でもしっかり見たんですよね。バッチリとね。それとこれとは別だろ。パンチラしてたら自然と目線がそっちに向くし、パンツが空を飛んでいたら拝む。それが男ってもんだ。そういうことだ。そんなやりとりをしているうちに、ミヒロは無事靴を履き終え立ち上がる。それじゃあ改めて、かくますね。焼き上がったパンを口に加え直すと、ミヒロは元気よく飛び出していった。昨日もほとんど寝ていないだろうに、タフなやつだ。さて、俺も自分のご飯用意しないとな。もう序盤から大変だな。大車輪だな、もう。パソコン壊れるしねえ、この何、下級生というかの人たちのおもりはしなきゃいけないしみたいな。ミヒロを見送ってから自分とトアの分の朝食を用意し、それぞれ席に着く。今日のメニューはシーザーサラダ、ハムとチーズを挟んだホットサンド、それからオレンジジュース。朝からバタバタしていたので簡単に用意できるもので済ませてしまった。まあ、しゃあねえな。なんでジャガイモのやつじゃないの？ん？あのベーコンが一緒に入ったやつ。ジャガイモとベーコン、うわ、うまいやつやんそれ。準備する時間がなかったんだよ。それにハムチーズも相性抜群だろ。ね。そういう問題じゃないし、芋がいない時点で論外。そんなに芋好きなんだ。芋買いだめとけば。もうなんか作り置きしとけば。もうそういうの嫌いなのかな。トアの芋愛は相変わらずだな。わかったわかった、明日はちゃんと作るから。俺の名前はナルミコウキ。おっそっおっそっ、自己紹介おっそっ。
だろうなとは思ったよ。おっそと今さらやもん。トアとは年の差一つの兄弟で、この家に二人で暮らしている。トア、今日学校はどうするんだ？とりあえず寝てから考える。つまり休みか。さすがにこのコンディションで学校行きたくないし。このコンディションでな。おお、もういかんやろそれ。絶好調なら行くつもりだったのか？絶好調ならゲームするに決まってるじゃん、うん、お兄ちゃんバカなの？もうつまり行かないと。このように口の悪い妹だが、そもそも興味ない相手には口を開こうとしないので、会話してくれるだけマシと言えよう。いや、こういうタイプの妹可愛いよなお兄ちゃんにだけはな、口開いてすごい信頼してるみたいな。あれ、どっかで聞いたことあるフレーズだな。すいません。今日漫画の打ち合わせなんでしょう？何時くらいに帰ってくる予定？長引いたりしなかったら19時から20時の間には帰ってこれると思うけど、何かあるのか？別に。遅くなるなら三浦に作ってもらおうかなって思っただけ。飯のことか。多分大丈夫だけど、遅くなりそうだったら連絡する。てか三浦はお店のお手伝いがあるんじゃないのか？おお。三浦の実家は洋食宮瀬という洋食店を営んでいて、看板娘であるみひろも放課後はお店を手伝っていることが多い。おいおい、だとしたらなんでこんな遊んでるんだ。大丈夫か？コンディションやばいよ、コンディションがそれこそな。俺たち兄弟もみひろの両親には何かとお世話になっていて、漫画を始める前は俺も働いていた時期があった。あ、漫画やってんだ今。それでか。その頃の経験やみひろの指導もあり、俺もそれなりに料理が作れるようになったおかげで、トアとの二人暮らしもなんとかやっていけている。まあそこそこ収入もあるってことか。それでね、漫画とかで。作って持ってきてもらうから大丈夫。歩いて2、3分なんだから自分で行けよ。肘に矢を受けてしまってな。よかったな。膝は無事だから、普通に歩いてお店まで行けるぞ。アキレス腱は。食べるの大変そうだけど。そうこう話しているうちに先に食べ終わったので席を立つ。それじゃあ俺はそろそろ行くから、昼は自分で適当に済ませといてくれ。うん、行ってらっしゃい。淡白な挨拶で送ってくれたトアを尻目に、俺は身支度を整えて玄関へと向かった。おおすごいな、金持ち学園やこんなのまたすごいな本当に。王翼学園でいいのかな。桜翼、いや桜翼じゃない、王翼だよな多分。それが俺たち兄弟とみひろが通う学園の名前だ。なんかさ、初めて見る学園の名前のところでさ、ルビ振ってほしいと思うのを毎回思うの俺だけかな。なんか毎回ルビないんだよな、どの作品どのゲームも。元は、女子校だったが、俺が入学する年、つまり去年から、共学化したため、少ないながらも男子もいる。近所だったから進学先に選んだだけで、別にモテそうだからとか不純な動機ではない。本当か？全くなかったと言ったら嘘になるんだろうな、なるけど、そんな希望は3ヶ月もしたら綺麗さっぱり消え失せた。現実は厳しい。そうか。なるみ。おお、かっこよ。おお、マサトか。おはよう。猿は一緒じゃないのか。猿、迎えには行ったんだけどな、起きそうにないから先に行っててくれってさ。クソイケボじゃん。安定の寝坊か。いつものことだ。このイケメンは碇マサト。碇、数少ない同級生の男子ということもあって、自然と仲良くなり一緒に行動することの多い友人だ。なんか碇って聞くと、あのパワープロのサクセス思い出すな。碇くん、おはよう。ああ、おはよう。向こうもイケメンなんだよな、パワープロの方も。顔だけではなく、成績優秀でスポーツも得意なため、女子にモテモテと、天は二物を与えてしまった典型的な例だと言えよう。でもそういう人に、こうやってね、一緒に、こう、楽しく、こう、話せるというか、なんか友達みたいなね、感じで話せるのは、バックワードだね。ただ、何？今の、将来有望だな。もう。珍しいな、マサトが女子に興味示すなんて。あ、そういうこと。いい肉のつき方をしている。うん、
あと50キロ増量してくれたら、ぜひお付き合い願いたいところだ。なるほど、ふくよかな人が好きと、50キロ、相当だねそれ。俺からすればそんだけ変わられたら別人だけどな。もう不健康だよ。いくらモテようが本人は最低でも体重80キロ以上の女性にしか興味がないらしく珍しい。女子からの告白を断りまくっているのだ。まあでもあれだよね、暗算型というか、それだけ栄養があれば、なんだろうな、体にこう何栄養があればさ、こう確かになんかいろいろと安心はできそうだけど、しかもただ太ましければいいというわけではなく、おっぱいのサイズや贅肉の柔らかさなど本人の中で、細かいこだわりがあるため恋愛に発展したことはないらしい。もう理想がねちょっと別ベクトルで高いってことね。なんでも、幼稚園時代のなんだっけ、ほぼさんだっけこれ、だった細川さん、推定120キロがあまりに理想的120で理想的すごいねそれ。忘れることができず今に至るんだとか。いやいいね、このイケメンでさ、こうね、ふくよかな人が好きってなかなかいいですねそれ。なんか面白いな、名前に突っ込みたくなったのは俺だけじゃないはず。しかし最近の女性はみんな細すぎるな。細川なのにね。抱きしめたら折れちゃいそうな華奢な子ばっかりだ。いやマサトの趣味だとそれはそれで折れちゃいそうだけどな、主にこっちの骨が。それくらいでいいんだよ。なるみだってガリガリよりぽっちゃりの方が好きだろ。まあそれについては同意するけど、多分俺とお前のぽっちゃり基準にはとてつもない隔たりがあると思う。マサトの場合ぽっちゃりってよりドスコイって感じだし。なるみならいつか俺に追いつけると信じてるぞ。ごめん、はるか彼方すぎて背中も見えないから期待しないでくれ。目覚めてもそれはそれで困りそうだしな。そうだな、あんまりいないもんなそういう人。逆にそのままマサトと一緒に教室へ。朝からバタバタした影響でギリギリだったため、すぐにチャイムが鳴りホームルームの時間になった。起立、レイ。お、おはようございます。おはようございます。着席プラスイン。はい、おはよう。きたー。ちなみに事前にホームページとか見てて、一番気になってます。なんかルートがあるみたいなんだよね、サブルートみたいな。あれはそのファンディスクの方なんですかね。ちょっとねめちゃめちゃ気になってます。先生なんですよね、担任の、なんだっけ、岩熊ゆかりさんだっけ。今日も欠席なしと思ったら猿川がいないな。猿川、まあいいか。猿川の猿、それなんだ。いいのかよ。教壇に立ち雑な感じで出血を取っているのが岩熊ゆかり先生。もう川島里乃さんでね、大きくて、いやなんかこう凛々しい感じでもう最高です。学園の OG で元ヤンらしく、当時は敵なしと歌われるほど腕っぷしが強かったらしい。教師が元ヤンとかいかにも教育に悪そうだが、ぶっきらぼうなことを除けば面倒見もよく、生徒たちからの人気も高い。なんかあれだよね、やっぱ結構ハミクリってさ、この我が輩を参考にというかね、作られてんのかな。何なんだろうね、結構なんか似通ってるところ多いですよ。担当は社会科で、俺にとっては去年に引き続いての担任だ。ああそうなんだ。この後は全校集会があるから、ホームルームが終わったらすぐ移動だ。月曜だからといって気を抜くんじゃないぞ。しっかりチェックしてるからな。それじゃあ今日も一日頑張るように。おはようっすすごい声。ホームルームも終わろうかというタイミングで一人の男子生徒が駆け込んできた。間に合った。ふう、危ない危ない。いやー、時計見た時は完璧遅刻だーって焦ったけど、なんとかなるもんすね。いやいいなー、もう声がカズマみたい。このスバのいやーつってスティールとか言ってほしいわ。全員の視線を浴びながら入ってきたのは猿川金次郎。寝坊でマサトを待たせていた猿というのはこいつのことだ。あー猿川、あらららら、どうしたんすか、そんな怖い顔して。せっかくの美人が台無しっすよ。お前
何を根拠に間に合ったと思ったんだ。とっくに遅刻だが、ん？いやー、遅れちゃったのはどうしようもないんで、勢いでどうにかならないかと。猿川、しぼーっと。しぼーっと。いますよ！めっちゃ会話してんじゃないすか！いいなー、この二人。悪いな、猿川。このクラス24人用なんだ。先生が名簿に何かを書き込む。おそらく猿の欄に遅刻もしくは死亡と記入してるし、ダメだろいいね。でもなんかこう遊び心あっていいね、こういうの。貴様、どうせ遅刻にされんだったらお世辞なんか言わねっつーの。ああ。先生が猿へ近づいて右手で頬をつかみ、貼り付けたような笑顔を浮かべた。反抗的な態度は良くないぞ、猿川。うひょー、痛いです。決まっちゃってる。なぜ嬉しそうなんだ。うん、あと痛みを主張する前に何か言うことがあるだろう。クマタンの手のひら、いい匂いがしますね。うん、舐めてもいいですか。うん、個人的にもまあそこ変われなんだけど、まあそれはうん、やめておこう。死ぬ前に拷問されたいか。ありがとうございます。いいなあこいつら。アホだ、生粋のアホがいる。おっと、もう時間だな。全員体育館に集合するように。いやこれ先生出れたらやばいな。もう想像するだけでやばいわ。時計を確認した先生が猿を放り捨て何事もなかったかのように教室を後にする。世が世なら体罰になりそうなもんだが、被害者が喜んでいるようなので無罪。確かにこんなみんな男子生徒喜ぶだろう。先生に続く女子たちの侮蔑の視線を浴びながら、猿はうつ伏せで横たわりビクビクと体を震わせている。言っちゃってないかそれ。全然気の毒には思わないけど、一応声かけといてやるか。おい猿、大丈夫か。ひっくり返して容体を確認。あ、言ってるな。ダメだ、言ってるわこれ。キメ。ちょっとキモいな、ここまで行くと。見てわかる通り残念なやつだが、俺やマサトの友人でもある。まあ少々変態的で堕落したところが目立つが、本質的にはいいやつだ。いいところをあげろと言われてもすぐに思いつかないのが難点だけど、おい大丈夫か。おい、気持ちよくなるのは勝手だけど、時と場合を選べ。ちょっとでもそんなに強くこうギャーってされてたのか。現実に復帰させるため、ペシペシと頬を数回叩く。足りねえ足りねえ。は？全然足りねえぞコキ。その程度の力でクマタンを超えるなんて肩払いたいわ。いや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 、超えに行っていいのか。やめろって、男に殴られる趣味はね。握り拳を振りかざしたところで機敏な動きで起き上がる猿。もう少しでストレス発散できそうだったのに残念でならない。なんだ、痛めつけてくれるなら誰でもいいのかと。んなわけねえだろ、どんな変態だよそれ。え自覚がないって恐ろしい。いいね、いいから行くぞ。遅れて俺まで先生に怒られるのはごめんだ。そうか、味わったらやみつきになるかもしれないぞ。お前みたいなド M と一緒にするなよ。ごめん、ちょっと川島里乃さんに耳元でうわーとか言われながら締められるのはワンチャンあるかも俺は。あの声だったら、そしてあの胸だったら。ということで、じゃあ今回はここまでにしようかな。おい、くじ引き始めねえよなさすがに。やめてくれよ。はい、ということで、まあ、主人公ね、いきなりちょっとやばいまずい状態ということで、まあ漫画家なのかな。まあ何その担当のね編集者さんなのか分かんないですけど、まああの人もちょっと結構美人だし、多分あの人もなんかルートあんのかね、分かんないですけど、いやーちょっと楽しくなりそうですねこれは。いいっすねこういう始まり導入、大好きです。じゃあ次回もお楽しみに。それではバイバイ。